はい、改めまして皆さんおはようございます。ちょっと今ね、コロナの、影響で、皆さんのですね、心が少しちょっとこう、内向き影になってるかなと思いますのでね、もう少しちょっとこう光を自分から発するような方向で臨んでいただきたいなというふうに思います。講師というのはですね、心の医者であるということですね。で、簡単に言うと、人々の問題っていうのはね、貧病相と言われているようなふうに分類されています。貧しさ、病気、それから相は、争いことですけれども、こういったものは起こる 理由はですね、一言で言うと心の法則というものに対する無知、これを知らないんですよね。ですから、この心の法則というのを皆さん方はしっかり学んでですね、これを、人々に説くというのが、使命なんですね。心を変えることによってどんな問題も解決していくということを説得力を持って説くということであるわけです。これを心の医者というふうに呼んでいます。私も 30年以上こうやってるんですけどね、よくお悩み事って私もね、個人相談を受けるんですね。で、特にお病気の相談っていうのをよく受けます。そういうバックグラウンドがそういうものなもんですから。だけど、アドバイスした人がですね、やっぱり必ず救われるとは限らないんですよね。やっぱり本人がですね、やっぱり病気を人生の逃げ場にしていることがあるんですよね。で、こういう人はですね、治りません。なぜかというと、つまり自分の人生の問題集から逃げたいと思ってるからなんですよ。私、病気になりましたので、ちょっともう勘弁してくださいみたいなことなんですよね。つまり人生の問題集として自分が苦難困難から立ち向かうことを逃げている人がいます。で、こういう人はですね、病気が治っちゃうとまたその人生の問題集に直面しなきゃいけないじゃないですか。なので治りたくないんですよね。で、こういう人はやっぱりいくら挑ましたって無駄なんですよ。で、こういう状態のことを一言で言うと何だか分かります？こういう、人生から逃げているような状態で、逃げ込んでいる状態ですね。これを自己憐憫というんですよ。皆さん方の中にもそういう人いませんか？自己憐憫ですよ。自分は、ああ、かわいそうだなって、なんで自分はかわいそうなんだろうかって思ってる人いません？で、この自己憐憫というのを持っている限りは、絶対に幸せになれないんですよ。で、こういう心の法則なんです。自分はこんなふうに親からこういうふうに育てられたとかですね、友達からこんなふうに育てられていじめられたとかですね、なんかいろいろいろ理由をつけて、それで自分がその問題からと直面することを避けてるね。で、これを捨てて自分の問題と正面から対決しようと思わない限りはいけないんですよ。で、これは誰かに言ってもらわないと無理なんですよ。だからもう逃げるなと、君にはその問題を解決する力があるんだと信じなさいということですね。つまりこういうこの自己憐憫する人っていうのはですね、言ってみれば不可能思考、この不可能思考っていうのを陥ってるわけなんですね。不可能思考に陥っているので、それ以上の道が開けないんですよね。ですから、ここのところがとても大事です。この不可能思考といかに戦うかということですね。で、自分にはそれができると、これが先生が説かれている I can の精神ですよ。 I can の精神で、こういうふうにして自分がですね、自分を説得しようと思わない限りは不可能思考っていうのは脱却できないんです。そうすると、自己憐憫して、そういう自分はダメだって言って、嘆いている、悲劇の主力をやってる方が楽だからね。でもそれだったらですね、何のために今度生まれたか分かんないじゃないですか。なので、このところが問題だということです。心の医者として、悩んでいる人たちに接するときは、やっぱり相手がその今の自分の奪わない状態を楽しんでるっていうか、そこで自分を甘やかしている状態から脱却することをですね、やっぱり強く求めるとダメなんですよ。だから、デレデレデレしてる人たちに対してですね、君は本当に幸福になりたい気があるのか、病気を治したいのか治したくないのか、どちらなんだ、はっきりしろと、こういうことをですね、強く言わないといけない。で、強く言ってもそれが効果を発するか発しないかはその人次第なんですね。ここは難しいんですよ。つまりタイミングがありますから。でも、とにかく釘を刺さなきゃいけません。そうすると、その釘っていうのはですね、刺した釘っていうのはその時すぐ引かなくてもね、それが1ヶ月後、3ヶ月後、半年後、あるいは1年後に引くことがあります。あの時先生からこんなこと言われたなというふうに
思っていただければ、それが救いとなって立ち直ることができるんですよね。ちょっと今のところの最後のところにですね、心の方向を転換せよと書いてありますよね。でこの心の方向って何かというと、マインドセットって言うんですよ。マインドセットを変えようっていう語法があるの知ってます？このマインドセットを変えてもらわなきゃダメなんですよ。つまり不可能思考から可能思考に変えてもらわなきゃダメなんですよ。自分がそれをができると思うかできないと思うかってことは大きいでしょ。だからなんか皆さん方にこういうのやってみたらどうですかって言うとですね、無理無理っていう人いるじゃないですか。でこの無理無理っていうのは不可能思考なんですよ。でこの不可能思考をですね、バシッと断ち切って、いやそんなことはないと、できるとこう伝言してやらせるってことが大事なんですよ。でそういうふうに言われるとハッと気がつきますからね。不可能思考っていうのはこの世的な思考なんですよ。要するにで霊的な自分が立ち位置に立つとですね、自分は霊なんだと、魂なんだというふうに思うと不可能なことなんかないんですよ。ただこの地上の世界の中で限定的な枠の中でいると非常に不可能のように見えるだけなんですね。まあ今がその時ですと、こういうふうにね、本人に言ってあげるこの、相手の気候を見て、その人にとって今が目覚めの時なのかどうかということを言ってあげるっていうのは、相手を見抜かないとできないですよね。だからよく相手の気候っていうのを見定めて、今この時にここで言わなきゃダメだっていうタイミングを 見抜いてですね、ここでやっぱり相手の魂の目覚めを促すということが大事でございます。ここでやっぱり強い言葉で言わなきゃいけないと。普段はこう優しく言ってた方がいいけども、ここでやっぱ強く相手の目覚めを促さないと、時機を失すると思った時は言わなきゃいけません。でこれがですね、優しさ8割、厳しさ2割のこの厳しさの方を発揮する時なんですね。これがとても大事でございます。はい、ということで、今日は、講師への道ということで主の御法を学ばせていただきました。地の果てまでも伝道せよという、言葉を、一つのモットーにいたしまして、説得力を鍛え、全世界の人々をエルカンタル信仰へと導いてまいりましょう。ということで今日の講義は以上とさせていただきます。ありがとうございました。